こう食べたい。食べる。あとも。これ5じゃないし。カレーカツカレー。あ、違う。うん。なんだこりゃ。そうだね。
はい、鳥。いや、逃げられた。コザンね、さっきの2匹ね。見た。そう、なんかそこら辺に詰まってる。同じのしよっかな。このシーン。本当よ。ある？この中で来てるよ。何それパパ。これは投げるぞ。まだ見終わったし。
これ公式や。こなんちっちゃい。あっという間になくなる。